くーちゃんです。ちゃったろうです。そしててんちゃんです。おてんちゃん取られてしまった。狙ってたとはまさかてんちゃん。力が強いてんちゃんは噛みちぎられそう。てんちゃん全然興味ないふりしてたのにね。ほい。離して離して。てんちゃん離して離して。あ取られちゃった。取られちゃった。てんちゃん一人でやってんだけやんこれ。離して離して離しててんちゃん。お激しい激しい。おああ疲れたかな。あツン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 おーいツンツン。あれ反応しなくなっちゃった。ツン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 。さては疲れたなてんちゃん。じゃあてんちゃん休憩でくーちゃん。おっとくーちゃんには渡さない。ちょっとくーちゃんもやりたいよって。くーちゃんもやりたいよってねえ。くーちゃんくーちゃんもやりたいんだって。ほらてんちゃんちょうだい。てんちゃん噛みついちゃうよてんちゃん。てんちゃんほりゃ。くーちゃん取られちゃったよ。また手に取られたね。くーちゃん手に取られたね。もうてんちゃん